スブランドアンバサダー井口まどかです。よろしくお願いします。皆さんはどんな時にチョコレートを食べたくなりますか？例えばリラックスしたい時、おすすめするのは白いダース。一粒で口いっぱいに広がるミルキーで至福の味わい。その優しさに身を委ね、ゆっくりとした時間を味わってください。気分転換できますよ。入れが良いお店なので、シーンは選ばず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 、よかったらどうぞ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 、大丈夫です。